こちらは日本国政府花粉風鎮期間です。本日4月5日、花粉症によるパンデミックへの対応として政府機関花粉風鎮期間を設立しました。この期間は自衛隊や諸外国政府機関と連携し、可能な限り花粉の根本的な要因を封じ込み、花粉症による被害を早急に鎮めることを目的とした期間です。テレビ放送にて花粉に関する定時報告や緊急事態が発生した際の緊急報告放送などを行い、健康と安全を私たちがお守りいたします。また、健康被害に遭われた方々への徹底的な治療や援助を行う予定です。パンデミックが終了するまで皆様のそばへ常に寄り添ってまいります。どうぞよろしくお願いいたします。本日のニュースです。本日4月5日時点で杉の木の伐採が3割ほど進みました。自衛隊に加え国際連合の合同援助隊による伐採作業によって想定よりも早く杉の木を伐採することが可能となる見込みで、これにより医療崩壊の解消まで半年以上はかかる見込みでしたが、3ヶ月ほどで解消する見込みに繰り上げました。さらにヒノキたらの花粉の異常飛散は確認されていないものの、新たなパンデミック発生を未然に防ぐためヒノキの伐採も同時に進めています。現時点で花粉の飛散量は1割ほど低減したものの、未だ健康被害を及ぼす飛散量のためロックダウンは継続する見込みです。改めまして、花粉症を予防するための基本的な対策をお伝えします。自宅では換気扇などは回さず、すべての窓やドアを密閉した状態にし、花粉の侵入経路を断ちましょう。自宅でも布マスクを最低限でも着用し、花粉が体内へ入るのを防ぎましょう。そして爪癖を意識しましょう。常に清潔を保つ、目をかかない、くしゃみをしない、咳をしない。今日の放送を終了いたします。お体には十分お気をつけください。こちらは日本国政府花粉風鎮期間です。本日4月9日17時のニュースをお伝えします。本日朝から食料の配給が始まっています。配給は花粉風鎮期間の職員による訪問式となり、高齢者や罹患した人から優先して配給し、順次各ご家庭へお届けする予定です。花粉の飛散量が25% ほどまで低減しました。異常飛散を起こしていたスギ花粉の飛散ピークが間もなく終了するほか、杉の木の伐採が順調に進んでいることから飛散量が徐々に減っています。このことから1ヶ月以内にパンデミックが終結する可能性があり、政府は近日中にロックダウン解除を検討中です。本日の全国の感染者数は未だ発表されていないためお伝えすることができません。大変申し訳ございません。今日の放送を終了いたします。お体には十分お気をつけ。緊急報告をお伝えします。緊急報告をお伝えします。花粉症の変異株が確認されました。花粉風鎮期間の研究職員が花粉症によって亡くなった方の遺体から未確認の種子植物が芽生えているのを確認しました。詳しい調査を行ったところ、この変異株の花粉症を発症した場合、生きていたとしても未確認の種子植物が身体に芽生える可能性があります。芽生え次第、栄養が植物に吸い取られてしまい、最悪1週間ほどで死亡してしまいます。引き続き花粉症対策を徹底して行い、感染を防いでください。この変異株の影響で伐採作業や配給にも影響が出る見込みです。繰り返しお伝えします。緊急報告です。緊急
日4月10日17時のニュースをお伝えします。韓国や中国でも日本国内と同様の花粉症変異株が蔓延し始めています。本日4月11日17時のニュースをお伝えします。花粉症変異株の感染者数が従来の花粉症の感染者数を大幅に超えました。本日4月12日17時のニュースをお伝えします。中東、ヨーロッパ、北アメリカで初めて花粉症変異株が確認されました。こちらは日本国政府花粉風鎮機関です。本日4月14日、まずはまた新たな変異株に関する情報をお伝えします。これまでとはまた異なる変異株が発生しました。この新たな変異株に感染した場合、植物が脳内で芽生え、徐々にゾンビのような状態になることが確認されています。さらに移動しながら花粉をまき散らすだけでなく、未感染者を感染させる目的で向かってくるとの報告も入っています。感染者は嗅覚が非常に優れており、自宅などで身を隠していた場合でも未感染者の位置を把握していることが分かっています。どのようなプロセスを経て嗅覚が発達したかは未だ不明のままです。もしドアの前に人がいた場合、現時点では配給などを行っていないため、感染者の可能性が非常に高いです。ドアのインターホンやノックが聞こえたとしても、絶対にドアを開けないでください。この変異株の感染者は一度ドアの前に立ち止まると、未感染者を感染させるまでその場から離れることはありません。可能であればその場にとどまらず、ひたすら逃げてください。続いてのニュースです。先ほど世界連合が世界各地へ核を発射し、感染者の増加に終止符を打つ決断をしたと発表しました。この放送後間もなく核が発射し、日本国内にも着弾する可能性があります。未感染者で避難が可能な方は速やかに地下シェルターへ避難してください。